皆さんこんばんは。人間パワースポットアキラのスピリチュアルトークのお時間になりました。いつもご覧いただきありがとうございます。さあ今日はですね、意味のある偶然、シンクロニシティの深い意味を知り人生を歩むということでお届けしたいと思います。この動画を見ていただくとですね、自分に起こっているこのシンクロニシティって結構あったりするんですけども、それをですねよく理解して人生に生かしていくということができるわけなんですね。そういうことに興味があれば最後まで見ていただき、チャンネル登録もお願いいたします。さあよくね、僕たちが、お話をするシンクロニシティというのがあるんですが、これはですね、もともとは心理学者のカール・グスタフ・ユングという人が提唱したものなんですね。で、それが、ユングさんが提唱したのは、この意味のある偶然の一致というものなんです。これ、どういうことだっていうことなんですけども、心理学的に言うとですね、表面上はですね、因果関係、ね、こういうことがあったからこういうことが起こりましたという、そういう結果と原因みたいなのが、表面的にはない。だけども、こう、その中でですね、起こってしまったっていうことが起こってる。まあ、起こってるということなんですね。で、それがですね、無意識の中のつながり、僕たちの無意識の中で、または誰かの人の無意識の中でですね、こう、つながりがあって、そしてシンクロニシティ、偶然の一致として起こしているというものなんです。まあ、心理学的にですね、そういうものをよく見ていきましょうということなんですが、まあ、これはこう自分の無意識の部分がつながったり起こしているということなんですけども、僕が見るとですね、スピリチュアル的に見て、これはですね、自分の無意識とかそういうものだけではなくてですね、やっぱり宇宙とか、まあ、僕がよく話している守護霊さんっていうような人たちがですね、やっぱりこう何か意味があって起こして偶然の、一致を起こしてたりするっていうことが起こっているということなんですね。で、このシンクロニシティ、スピリチュアル的なシンクロニシティをですね、よーく見たりしていると、これが意外と自分にとって大切な意味があったり、メッセージだったりするわけなんです。だからこのシンクロニシティの意味を理解していくことでですね、人生っていうものが楽しくもなるし、すごく興味深いものにもなる。そして自分の人生のヒントももらえるっていうことなんですね。はい。ということで今日はですね、意味のある偶然、シンクロニシティの深い意味を知り、人生を歩むということで、このシンクロニシティ大きく分けて2つあると思うんですね。今日はその2つをご紹介していきたいと思います。まず1つ目。1つ目はね、応援や励ましなんです。ね、これって意外と気づいてない人がいるんですけども、僕たちにはですね、あ、なんか知らないけど今シンクロニシティ起こってる、なんかこの偶然何っていうことがいっぱいあると思うんですよ。こういう時っていうのはですね、結構なんか嬉しいことが起こってたりするんですね。で、自分をこうなんかそういう時っていうのは頑張って、いやー、いいねんで、その中でもっと頑張りーっていう感じで、ご褒美のようにですね、与えてくれてたりするわけなんですね。はい。例えば、僕も子供の頃によくあったんですけども、僕は学生の頃、小さい時にですね、スチュワーデスになりたいってずっと思ってたんです。そしたら、そのためにどうしたらいいんだろうっていつも考えてたんですけども、そうするとですね、堀ちえみさんっていう、まあちょっと古い話になりますが、スチュワーデス物語っていう番組に出てたんです。もうそれがですね、こう、スチュワーデスになるための訓練学校の話だったりして、いやー、これ私のために見せてくれてるって感じですごく喜んで見てたわけですね。で、それだけでも嬉しかったのに、その時にですよ、僕の大好きだった、まああんまりね、女の子に興味ないですけども、でも、その時大好きだった中森明菜さんがですね、北ウィングという曲を歌い始めたんです。それがですね、こう、成田空港の北ウィングから出るよみたいな感じでですね、いつもなんかその曲がかかってくると飛行機や空港がこう映像として出てくるわけです。それを見るために、あ、嬉しいとか、明菜ちゃんが私のために歌ってくれてるとかって思ってたんですけど、こういう嬉しいことがどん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 起こってる。これはですね、今考えると宇宙とかそういうところからですね、あんた頑張りや、そっちの飛行機の方でいいねんです、今ですなりやっていうように言ってたと思うんですよね。はい。そして、また、それだけではなくて、仕事がうまくいかない人とかもいると思います。あ、やっちゃったとか、なんかうまくいかないな、どうしたらいいんだろうって悩んだりするとかね、そういう時ってあると思います。そういう時にですね、結構この嬉しいことを起こしてくれたりするわけなんですよ。応援するために。例えば、なんかこう、その仕事をやって、
で、ダメだなと思ってたんだけども、その他のことですごくこう褒められたり、ね、性格のこととか仕事のやり方とかを褒められたりっていうこともあったりするでしょうし、これがですね、分かりにくいのが、全く関係ないところで応援してくれてたり、励まされたりするっていうこともあるわけなんですね。例えばこの仕事がなんかうまくいかないなとか、失敗しちゃったと思うときに、なんか自分の推しのですね、アイドルのチケット、すごく高いやつを誰か行けなくなった人がいるから、無料であげるから一緒に行こうよって誘われるとか、まあ、そういうことって意外と起こるじゃないですか。その時っていうのは応援してくれてたりですね、励ましてくれてたりするっていうことなんですね。はい、だからこの意味を理解してくると、わあ、今なんか応援してくれてるとかって言ってわかると人生楽しくなるでしょ。そういうふうにですね、周りに起こってるシンクロニシティ、あ、これは応援じゃないかな、励ましじゃないかなっていうのを、よく観察していただきたいなと思うわけでございます。そして二つ目はですね、人生のヒントを与えてくれるシンクロニシティっていうのがあるってことです。このシンクロニシティっていうのはですね、やっぱすごく意味があったりするわけなんですね。さっきの応援みたいに、なんか何か何でも、よかったね、嬉しいっていうものだけではなくって、人生こうするべきだよとか、どっちに進むといいよとか、誰と関わるべきだよっていうようなですね、結構具体的なことを知らしめてくれてるっていうシンクロニシティもあるわけなんですね。これをやっぱり皆さんに大切にしてほしいわけです。ね、例えば、まあ皆さんがよくね、興味のあるようなエンジェルナンバー。やっぱりエンジェルナンバーも数字によって意味が違ったりします。そういうものでですね、あ、高校に気をつくれべきだよとか、こうするといいよというようなことを教えてくれたり、またはですね、人の会話とか、またはこう看板とか、インターネットで調べたらバーンって出てきたそのサインが、意味があるシンクロニシティが起こって、なんでか知らんけど今日同じものを何回も見るっていうような感じでですね、こっちじゃよ、こっちだよっていうのを教えてくれたりするわけなんですね。ただ、この人生のヒントっていうのは、先ほどの、あ、なんか知らないけど嬉しいとかっていうのとはまた違ってですね、結構わかりやすかった、わかりづらかったりするんですね。それはどうしてかっていうと、自分のこれから行くべき、こっちに行くといいんだよっていうようなことがですね、新しい方向であったり、分野だったりすると、全く自分の中でその考えがなかったりするわけじゃないですか。だからそこと、シンクロニシティをつなげて考える。あ、私にこういう意味があるんだなってなかなか分かりにくかったりするわけなんですね。例えば僕にじゃあどういうふうに起こってくるかっていうとですね、僕もこういう YouTube でスピリチュアルのこといっぱいお話ししてるので、あ、なんかこれからスピリチュアルのことガンガンやっていくのかなって思ってた時期もあるわけなんですね。そうすると、なんかこう僕の周りにはそういう霊感の強い人がいてて多くてですね、その人たちが、いや、明らかになんかスピリチュアルなくって全然違う普通の司会みたいなのやってるっていうようなことを言われたりですね、またはこうバイリンガルの司会はですね、やってるんですけども、それをやると、いや、なんかあなたすごいいいですねとか、めちゃくちゃ盛り上げるの上手ですねってすごく褒められたりとか、またはですね、こう、あ、そっちの方に行った方がいいのかな？なんかそういうことも頑張っていこうかなって動き出すとですね、昔の知り合いから、ね、僕がこう司会とか通訳とかやってた、時の仲間からですね、明らかまた司会とかやってる、こんなのあるんだけどやってみないかなっていうような、メールが来たりするっていうことがあるわけなんですね。こういうふうにですね、シンクロニシティがどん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 、こう何日かの間で起こってきたりするっていうのはですね、やっぱり、あ、こっちの方もいいんだよ、こっちの方に行ってみるといいんだよっていうふうに見せてくれてたりするわけなんです。だからこういう時っていうのはですね、その人生のヒントを与えてくれているシンクロニシティをですね、自然に受け入れて、じゃあこっちに行ってみようとかって言って、やっているとですね、人生が大きく良い方に動いていったりするっていうことが起こるわけなんですね。はい。まあこういうふうにですね、皆さんもシンクロニシティ、まあ、気づくものだけでも、そして気づいてないのもいっぱいあるわけなんです。ですからそこに意識を向けてよく観察していただくとですね、あ、ここにもある、こんなことも起こってるということが分かりやすくなったりするわけです。はい。でもこのシンクロニシティの意味を今日お伝えした2つの意味をですね、よく理解していただくと、人生の面白い部分、興味ある部分がですね、見えてくるわけなんです。はい。ぜひ皆さんにもやってみていただきたいと思います。この番組ではこのようにスピリチュアルとか芸のこと、海外のことなんかもお話ししています。そういうことに興味があれば、ぜひチャンネル登録をしていただき、アキラの部屋のメンバーになってください。はい。そして今日の番組面白かったと思ったら、コメント欄にミラクルラブって書いておいていただきたいと思います。まあ、甘えたなと思ったら、そっといいねボタンを押しといてください。
それでは今日も皆さんに愛をお届けして終わりたいと思います。よろしいですか？ではみんなの幸せを祈ってミラクルラーズ届いたかった。それではまたお会いしましょう。さよなら。